2022年年末、30代後半大人、40代前半大人がスラムダンク登場キャラクターで仮想ドラフトしてみたー。イエーイ。こちらの豪華メンバーで、スラムダンク、登場人物をドラフトして仮想スーパーチームを、作っていきましょうという企画になります。わら登場、こちらの豪華メンバーが各チームのオーナーになります。ルールは一旦、皆さんで最初にじゃんけんをしていただいて、それを、NBA のスネークドラフトと同じで、7人を1、2、3、4、5、6、7、1、2、3、4、5、6で、ドラフトやっていきましょう。今回、MC します。 MC は修二がやります。で、人数はどうしましょう。5人にします。6人にします。じゃあ5人で最初は全員ストーリー、アニメも漫画も全部。じゃあ春子さんと彩子さんも含まれる。もちろんもちろん含まれる。5人、登場人物も全員 OK。 じゃあそれでは運命のドラフト順を決めるじゃんけんをします。で、勝った人から。いや、それやったらもうさ、時計回り逆時計で2人で。ああ、OK。 勝った人が時計回りの方が分かりやすいよね。進みがみんなでじゃんけんして勝った人が時計回り。俺どっちみち一緒やん。なんでじゃんけんして勝った人から時計回り。俺どっちにしても真ん中やん。違う俺と大輝じゃなくて全員で。全員でじゃんけんして、いや、どっちかでいいんじゃん。あ、俺と大輝で、うん、じゃあ最初に、ケイシローさんと大輝さんがじゃんけんして、1巡目の1位を。でも負けたら2巡目の1位になる。はい、行きます。最初はグー、じゃんけん。全く、この、マジでこの1分2分の会話何聞きよったかの人がおる。マジでもう。無党固定で。はい、最初はグー、じゃんけんポン。はい、で、1巡目1位が、大輝さんで、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14っていう感じでスネークドラフトで。俺はどうします。じゃあ俺1、2、3、4、5、6、7、8、9ね。9、はい、一番最初。ポジション関係ないじゃん。ポジション関係ない。チームの方針もちゃんと。方針 OK。 じゃあチーム大輝の1巡目1位。きついね。一番最初これないですね。俺はもう決まっとう。俺決まっとう。決まってても取れんやん。結構さ、最初行こうかな。でも意外に取られない。はい、1巡目1位、森重博士。うわー、ビッグマンで固めてきた。いいですか。シンプル一番強いところで。なるほど。ちょっと待って。じゃあ堤大輝チームは。大輝チーム森重博士。方針とかいつ言うの。方針は大丈夫。あ、いや、ちょっと待って、今聞こう。じゃあ大輝さん、なんで森重博士にしたと。いや、それは名護なるけいいよ。名護なるけいい。名護なるけいい。じゃあ、1巡目、2。あ、俺、ティアモノ行くよ。あの、ほぐれくん。相当好きもん。相当好きもん。それ面白いよ。好きもんすぎるよ、それは。じゃあ次は、浩平さんが1巡目の3位。自分、あの、福田吉兆で。結構これカラー出る。マジっすか。1巡目緊張して。ああ、オッケー。緊張いく。褒められて伸びるタイプ。ちょ待って。次ね、1巡目4位、ユーロ選手。いきます。はい。村雨。うわ。笑いで走りよう人がおる。でも俺はもう
もこれが決まったら大体どっちでもできるけど、これは俺いい。一巡目7位、ケイジロさん。鮮度。これでガードは取らないし、5人、5人や。一周順。一巡目8位で、マッキー。おー。マッキー、マッキークラウドね。マッキークラウド。いや、サーフィンするわ、いい。鮮度でかいわ。うわ、そう。村雨だ、そこにこう回る。で、僕が2巡目の1位で、桜木っす。うわー。マト桜木っす。面白いね。面白いね。二巡目の2位。これはもう人相。ひざむね。これもう本気や。ひざむね。二巡目3位。これ遊びじゃない。ああ、俺はじゃあ。遊びじゃないけど。南区の。何花？社交。マイマイスクール。マイマイスクール。誰がわかるかそれ。いや花形もあるよね。花形だよ。いや俺花形。花形だよ。花形。通る花形。マイマイスクール。マイマイスクール。決めちゃってるの話じゃない。マイマイスクールの。じゃあとりあえず2巡目の2巡目の3位が花畑。花畑笹岡大。2巡目の4位ジョー君。ジョー君誰？沢北と？沢北と花畑。試験場してる。あえ、ジョー君これで？あ、もうでもジョー君と今俺が今のとこ一番です。今のとこ一番。いや俺だって仙道陣やもん。いや分かんないですよ。俺三浦大、村雨から。ないと？宮城亮。ああ。尖っと。村雨って機動力あると思う。話してダメやな。次が1234 2 3 4 5 6、2巡目6位浩平君で。じゃあ藤間で。おお、渋っ。渋っすね。緊張と藤間。緊張と藤間って面白いね。やばいでしょ。やばいやばい。2巡目7位、中村さん。いっちゃっていいですか。高宮希。高宮そんな言うんだね。ちなみにポジションはあとね、高宮さん、ちなみにね、高宮のぞむね。のぞみでしょ。むあれむ。あれむなむ。むない。希望の棒一文字。希望の棒一文字。二巡目の二巡目八位、大木さん。大木さん。いやめっちゃ残っとるよ、なんか。えらい残っとる。はいはい。森重からの土屋あつ。全国版。愛知の星？いやじゃあ代表大学。あいつ謎に包まれとる。なるほどね。でも多分 A クラス。仙道と同じポテンシャルと呼ばれとね。ガードで。大輝さんとか強くない？じゃあ次大輝さん。次三巡目の位置スネークで。大輝さん。修じゃない？土屋に森重。バリ強気。にわかや。愛知の星あれ。モロボシか。モロボシ。ニコシマやニコシマ。愛知の星三。これやろ？三井。三巡目一三井ね。なるほど。取ります。ちょっとブレブレやね。ブレブレ。ポイントはある。三巡目二高典さん。お気に入り。はい。お気に入りですか。中。の。のまね。のま中一郎。のま中一郎。今んとこメガネヒゲって人リーゼントね。南区次小平さん。桜木花道。わあ、いや、しかし桜木竹取れた。あ、花道取れた。あ、田岡萌一で。でもさ、東証で気づけば田岡もう一41歳。これこれよりも。そう。老けとるよね。めちゃくちゃもう一の老けとるよ。俺もう一よりね、俺ら年取った。ケイシローさんと豊玉の監督が同級生。本当に？あいつほらお前ら半分しか生きてねえやねえかって言った。その前世紀考えていい。もう一の。もう一の前世紀知らんけん。でももう一の前世紀ルカをやったの。そうユーロ選手もらっていい？村雨宮城亮太からの清田信長。ああ、いい。面白いチームやぞ。機動力ある。
ちなみに ジョーク今のところ大勝ちするか大負けするか今とこ見ない、うん、あー南烈豊玉の来たねえ、ジョーク今誰っけ沢北変わった南強いオフェンシブ何やるか行きましょうか行きましょう一回止めよう